はい、たわごとオープン。リリと一緒。かわいいの。はい、じゃあ早速、ご質問の方からお読みしたいと思います。マースさんがおっしゃるには、万物すべては一体のもので、分かたれたと信じたところから生まれた自我の野心や、要は分かたれてるって信じてたからこそ生まれた自我やね、私の野心や、その私を良くしたいとかね、守りたいとかの野心や、自分と他がある万物すべてが自らだじゃなくて、自と他という分かたれがある、心臓と肺の分かたれがあるっていう誤った観念で、そこから生まれる私があるっていうところから生まれる防衛とか戦いとか競争とか、そういう争い競争から自己の向上意識、自己が向上したいっていう、自分が勝ちたい、良くなりたいという自我の念望希望、その野心の生むハングリーさによってそこを著作され、騙され、要は自我の保全向上の野心のために自分が非常に弱いものとなってしまうということについて、その野心のために闇に引きずり込まれる、引っ張られてしまうということにすごく今興味を持っています、この方がですね。で、ぜひそのことについてお話しくださいというね、そういうお便りなんです。いや、非常に深いね。僕がいつもそのことを特に最近言ってるんですけども、かなりこれレベルの高い話ですよね。自我の、要は無我の問題、無我無心の問題なんですよ。あらゆる辛いもの、苦しいもの、あらゆる問題っていうのは自我の危険性に及ぶものなんですね。だから私などいないってやってしまうと消えちゃうんですよ。私は存在してない、私などいなかったってやってしまうとですね、気づいてしまうとね、どんな苦しみも消えちゃうんですよ。逆に私っていうものがあるという信念、これカルマって言いますけど、一番人間にとって強いカルマ、私がいる、存在するっていうね、そうなりますと非常に脅されやすい人になるわけです。私が怖い、私が不安、私が寂しい、孤独、私ってこうなるんですね。でそれでブッダたちは無我とか無心とか自我の終焉とかノーマインドとかね、そういうふうに言ったんですよ。要はあらゆる苦しみの原因は我である、我と自と他である。でこのことは古代からみんな目の開いたブッダたちというか覚醒者たちは気づいている。でよく最近も覚醒という言葉が出てきます。覚醒っていうのは本当の意味は私がいないという自我の終焉、仏とも言いますけどブッダですねのことなんですね。自我の終焉、私が存在しないとなると不安や恐れ、ありとあらゆるもの、怖いの誰？私って本当はいないものだよ。本当はいないの？なんだいないのかって言って消えちゃうんですよ。だから私っていう観念によってね、人は闇となる。だからエデンでは、みんな私などいない、存在しないっていう無我無心のトレーニングというか気づきをみんな持ってたんですよね。でそこで、
知識の果実、自我の果実、分離の果実で、その人たちが出ていってもらったということだと思うんですね。でこの方が今すごく興味を持っているのはそういう時代なんですね今ね。闇というふうに呼んでるね世界が何が闇かって言ったら自我が闇なんですよそもそも。自我が存在すると思い込むとその保全のためにいろんなことが起こるんですよ。これやむないんですよね。我を守るために戦うんですよね。私と他がある。だから心臓と肺は一体物なんですけど、そこにもし自我が発生しますとね、俺は心臓だぞ、お前は肺だな、敵だなってこうなるんですよ。一体なのにね。そうなるとそこからあらゆる恐れ苦しみが生まれると。それで脅されやすくなる。地位や名誉が欲しい、人気が欲しい、きれいになりたい、良くなりたい、すごくなりたい、そうしてあげるよという闇に引っ張り込まれる。そうしてほしいんだったら言うこと聞けとかね、そうなりたいんだったらこうだぞとか。だから自分に全くどう言われてもいい、どう悪く言われても何でも構いませんと、私などいないのでと。そしたらね、自然と悪いことは起きないんですよ。ただそういろいろと言ってくる人がいたとしてもね、その人にそれがあるんですよ。で自分の方にはね、何の野心もないんで何にもないんですよ。認められたくもない、褒められたくもない、愛されたくもないですと。私などいないのでと、興味ありませんとね。でなんか非難されたりやっつけられたりしたら、私などいなかったって。それでイエスのこともね、またそういうイエスがまた再び再臨するなんていうキリスト教徒の方たちなんかはそういう予言みたいなことをおっしゃられますよね。マース好きとか言ってくださったり、マースの音楽をあれしてくださってる方にはプロテスタントの方もいるし、カトリックの方もいるし、ユダヤ教の方々もいるし、イスラム教の方々もヒンズー教の方々も、あらゆる宗教のね方々がいるし、あらゆる企業の方がいるし、あらゆるねグループの方がいますね。でそんな中でも今言ったイエスのことですけど、必ずそのイエスがね再臨する時にはけなされ、非難され、悪く言われ、嘘をつかれる。世の中の方が腐敗してた場合ね、世の中の方が善良でないならね、当然その世界がけなしたり非難するとすれば、そんだけ本物ってことですよね。だからイエスを見つけるには、イエスの再臨を見つけるには、非難されるもの、ね、ということになりますよね。だから逆に言えばブッダっていうのはいろんなことを言われるけれども、自己保全、自己拡大、自己がよく言われる必要がない。自我が勝ったり、ね、チャンピオンになったり良くなったりすごくなる必要がない。認められたり褒められたりする必要がないぐらい私がいない人ってことですね。それほど安らぎはないってことです。だから僕なんかは若い頃からいろんなことが辛いことや苦しいことがあった時、誰が苦しいの？私って誰？私って3歳ぐらいできた自我のことって本来なかったの、そもそもなかったって言って決してね人生歩んできましたけどね。そういう精神世界というか、そういうふうに呼ぶんですかね、分かりませんが、そういう中では自我の終焉、ね、ノーマインド、自我がないことに気づくこと、
自分などいなかったことね、それが何より大事です。自分がどこから来てどこに行くなんてもっとそんなもの気にしない。自分などいないというのが本当のことでしょう。それじゃあ、たわごとばっかり今日ものたまいましたが、リリービョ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 ン、ああ、こっちゃった、ごめん。リリー、リボンがほどけちゃってる。リボンほどけちゃってるよ、リリー。はい、ということでまたお会いしましょう。お相手はリリー&マースたわごと軍団でした。さようなら。バイバイ。バイバイ。バイバイ。はい、たわごとインナーリリーと一緒。はい、ということでね、今日はね、事故も拡大したくない、自己保全大きくしたくない。だから私などいなかった、自我なんかいなかった、一体だった、万物全部、これは万物の一部だった、万物全体と一体物だった。私など部分と他なんてなかった。私と他なんてなかった。私などいなかった。全部が私だった。いや、全部が全てが一体だった。私というのはその一部分を担っていた。天の一部分、神の一部分、万物の一部分、神我の一部分を担っていた。ね、だから私などいないから、私をよく見せたいとか、いいものに見せたいとかね、すごいものに見せたいとか、言い訳言ったり、なんかいろんなこと言ったりしたくないね。だから滝に打たれるのも良くなるためじゃない、私が崩れるためですね。もし滝に打たれるならですよ。昔の人がね、山伏の人が滝に打たれたっていうのは私を終えるためですよね。自と他っていうのを終えるため、万物と一体溶けるためですよ。ね。でその時によくなるんだけど、今、勝てますよ、偉くなりますよ、すごいって言われますよ、ね、ブッダになりますよ、偉い人になりますよ、すごい人になりますよって言ってなんかね誘ったりね、そこに行きたがったりね、そういう闇ですよね。自己拡大しちゃうじゃんって思いますね。僕なんかはね、そういうトレーナーとしてはね、それ自己拡大しちゃうよ。自己保全ね、自我がね減ることが精神世界の大事なこと。宗教性というのは自我がない一体の世界に戻ることですよね。エデンに帰ること。逆になってしまいますね。安らぎというのは自我がない時起きるんです。幸せっていうのは自我がない時あるんです。自我がない時にいいことが全部あるんです。自我がない時に人は楽園となるんです。だからね、楽園なんてないとかね、いろんなこと言う人いますよね。あんなのは嘘だって。そうじゃなく、楽園っていうのは自我が良くなることだって思ってるから楽園がないんです。嘘になるんです。自我が良くならない、自我がなかった、いいことがなかった、自我のいいことがない幸せ、万物全体の幸せね、それが真の自己の幸せ、ね、私などいない時幸せがある。みんなが一体の時、万物が一体の時、自分に野心がない時、自我の野心がない時、自我がない時、自我が終焉した時に至福がある、幸せがあるね。よかったね、リリー、かわいいな、ずっと見てくれてる。じゃあリリー、これ食べる？ああ、リリーかわいいな。はい、
はい、ということで今日もまたたわごといっぱいのどまいました。はい、インナーたわごとリリと一緒、またお会いしましょう。さよなら。リリかわいい。バイバイ。Letter from Isaiah. Will of Isaiah. Now, on air. Digital distribution start.